ならそのおっさん同じ駅で降りてついてきて。マジキモ。そんで近寄ってきて、可愛くて見とれちゃったよとか言って。マジやばいじゃん、不審者すぎる。だから近寄んなブース決めんだよって言ってやった。そしたらごめんなさいとか言って逃げてった。キモすぎは何当たってんの。いやいや、近寄んなブース決めんだよ。ごめんなさい。なんなのあいつ。ねえゆき、ん、朝の不審者もあんな感じ。え、あ、マジあんな感じ。あいつ不審者じゃん。不審者予備軍キャラオツとか言ってるけど、私ももともと生っ粋の陰キャラだけど、今はもう違う。今の私は学校カースト上位の超陽キャ女子。もう周りに虫みたいな扱いされるのはごめんよ。ゆき、そろそろキャスト戻ろう。うん、はい、じゃあ来週の社会科見学について話していきたいと思います。先生、班どうすんの。そうだな、それから決めるか。おい、コウタ一緒に回ろうぜ。ああ、いいよ。じゃあ一班6人な、自由に決めてくれ。おい、コウタ早くミュウちゃん誘おう。お前ほんとミュウちゃん好きだな。いいよ。ねえリナ、ヤスたちと組みたくない。ユウキほんとヤスに惚れてんだね。いいよ。ねえねえミュウちゃん、俺たちと一緒に回んない。ヤス、うちらと一緒に回らない。え、まあいいけど。じゃあ決まりね、リナもいるから。じゃあ俺、コウタ、リナ、ユウキ、ミュウちゃん、あと一人なら。ん、ねえねえ、ん、私大輝くんと一緒に回りたい。大輝くん一緒に回ろう。ん、あ、はい。ん、え、兄ちゃん、なんでそいつ。そんな陰キャやめようよ。うん、おかさそう。そうだよ、そいつはやめよう。ねえねえ大輝くん、当日お菓子何持ってく。え、やっぱりおやつは300円までかな。私あなたたちといるより大輝くんと一緒にいる方が楽しいから、二人で回るね。みんなも楽しんで。兄ちゃん、いいよ。もういいよ、答え行こうぜ。うん。え、どこ行くのよ、二人とも。みゆちゃんいねえなら意味ねえし、男だけでもあるわ。え、なんでよ、うちらは別に一緒でもいいじゃん。いや、別にゆうきたちと組む理由ねえし、つまんなそう。もういいじゃん、ゆうき、うちらも他で組もう。ちょっと、どこ行くの。あんたのせいでヤスと別になったんだけど。それ私のせいなんだ、ウケる。なんなのあんた。もうやめなよ、ゆうき。こんな陰キャと回ったってつまんないでしょ。あんたも陰キャの仲間入りでもする気。陽キャが偉いとでも思ってんの。は、おとなしいと陰キャなの。周りの空気読んで気使ってると陰キャなの。陰キャって悪いことなの。何切れちゃってんの。陽キャが偉いみたいな顔してんじゃねえよ。二人ともいいよ、もうやめなよ。なんかみゆちゃんと陽キャもやめてね。え、マジ切れたいのこっちなんだけど。こっちの方がムカつくに決まってんでしょ。は、別にあんたのこと陰キャとか言ってないんだけど。あんたが切れてくる意味わかんないんだよ。心に決まってるでしょ、自分の彼氏をバカにされたら。ええ、ええ、彼氏？マジ？そんな4人も集って彼氏のことバカにしてきたら怒るに決まってんでしょ。いいよミユ、僕こいつらの話ほぼ聞いてないし。え？ 2 人いつから付き合ってたの？1ヶ月前。あ、すいません。あの、一緒に読まない？そうなんだ。ねえ、あんたなんで大輝くんに突っかかってくんの。それは自分が陽キャになれて舞い上がってんだろ君は。どういうこと大輝くん。僕とこの人同じ中学だから知ってるんだよ。この人はもともと僕と同じ人種、ザ・インキャラ。え、マジ。だから聞いて、同じ中学の僕が同じ高校に入ってしまったことが気に食わなかったんだろう。だからやたらと僕に圧力をかけて口封じをしていた。そうだろ君が。やめて、もうやめて。実に醜い姿だ。やめてっては。陽キャの無様な姿でご飯3杯はいけるね。もう許してください。いやーだね。大輝くん、別れてもらってもいい。え、あお、はい。そんで近寄ってきて可愛くてみ、みっと、に、に惚れちゃったよ。何言ってんだ、お前。だからきっと同じ中学の僕が同じ高校に入ってきたことが気に食らなかったんだろう。何言ってんだ、マジで。何言ってんだ、お前。カス、汚れ、消して物、しょっぱ。カッボジアかよ、お前。カポエラでもやってろよ。生意気な。メガネ。メガネザル。サルモンキー。ごっちゃん。シャンプー何使ってんだよ。やめて！それ以上にやめて。
金。いた。君とサウナ、涙なんて汗と共に流して、君とサウナ、気持ちと体しっかり整えて。